はい、今日は、Load Gem from Browser というタイトルで発表します。中島茂と言います。よろしくお願いします。ですね、最初に自己紹介をしたいと思います。僕は、Red さんというアカウントで GitHub とか Twitter とかでは活動をしています。ですね、僕はですね、主にアプリケーションプログラミングをしている人間で、使っている技術はいろいろあって Ruby と Rails だったり C# と Windows Form だったり PHP と Laravel だったり JavaScript だったりといろいろな言語を使ってアプリケーションを作っています。でですね、あと、所属会社について紹介します。Being グループのラグザイアという会社で働いています。今15年ぐらい働いています。で、ですね、この2社で今回の Ruby 会議のプラチナスポンサーをやっております。で、これからも、Ruby のコミュニティに貢献していきたいと思ってますのでよろしくお願いします。はい。ですね、今日お話しするのはこの項目です。まずですね、最初に RubyWasm っていうのはどんなものかっていうのを簡単に説明します。それから RubyWasm を使ってると RubyWasm を使ってアプリケーションを作ってると Gem が使いたいよねという話をします。で、Gem を使うためにどうやってアプローチをしたらいいかなという話をして、ある程度アプローチの方法が決まったらその実装の作戦を立てます。で、実際に着手していて半分ぐらいできているのでそれの説明を、デモをお見せします。で、あとですね、実装してて難しかったなというところがあるんでそういうのを共有をしていきたいです。最後に、今後どういうふうにRubyWasm の開発環境を持っていきたいかなという話をしていきます。はい。で、早速ですね RubyWasm について、説明に入ります。RubyWasm ものすごく雑に説明すると Ruby スクリプトをブラウザで動かせるようにするための技術です。で、僕はですね RubyWasm を使ってワールドルサーチというアプリケーションを作りました。で、なんですけどワードルサーチってワードルっていうクイズゲームのためのゲームなんで最初にちょっとワードルの説明をします。どこだっけ、これか。ワードルってこんな感じの5文字の枠があって英単語を入れていくと最終的になんかある単語を当てるっていうゲームなんですけど入れるためにヒントが出てきます。この黒い背景だと正解には含まれてない文字です。青い背景は正解に含まれている文字ですとかっていうヒントが出てくるのでこれを入れてそう例えば含まれてない文字の ST を入れて AR を入れて検索をしてあげると候補になる単語ってこれぐらいあるよっていうのを検索してくれるっていう。でこれをワードルサーチっていうアプリケーションが、RubyWasm で作りましたです。でこいつのソースコードを見るといわゆるHTML のアプリケーションHTML と JavaScript のアプリケーションみたいな感じですね。このソースコードは HTML で、見てほしいのは下から3行目ですね。下から見ていくと、一番下がスクリプトタイプテキスト Ruby ソースメイン RB って書いてあって、ここで指定したメイン RB っていう Ruby スクリプトがブラウザ上で動いています。で、ワードルサーチは2つの Ruby スクリプトを使ってるんでメイン RB とワードルサーチ RB を読んでます。でその後もう一行上にJavaScript を読んでいるところがあります。これが、RubyWasm をブラウザ上で動かしている JavaScript ファイルです。で僕は主にここに手を入れて実装しています。はい。というわけで簡単に RubyWasm について説明しました。RubyWasm は、ブラウザ上で Ruby スクリプトを動かすための、技術です。で他にもですねRubyWasm 使ってアプリケーション作ったよって人がいて、それがですね、GitHub の RubyWasm のリポジトリの Wiki ですね Wiki のショーケースってページがあります。はい、ショーケースっていうページがあって、ここですねこれがあってここにいっぱいRubyWasm のアプリケーションが並んでいます。で昨日スポンサーブース見てたらなんだっけ RubyWasm でシューティングゲーム作ったっていう人がいてでその人に、ショーケースここに書くといいよって言ったら早速これを追加してくれました。はいです。はい。
では、そうですね、僕は RubyWasm で、ウェブブラウザで作るアプリケーション Ruby で書きました。でそうするとやっぱりGEM を使いたいなというのを思います。で現在ですね RubyWasm では GEM が使えるかというと、微妙に使えます。CSVGEM とかデフォルトで Ruby に含まれている GEM は使うことができます。なんですけど、GEM インストールして使うサードパーティーの GEM は使うことができません。これは何でかって言いますと、RubyWasm のファイルシステムには制限があって、まずですねリードオンリー読み取り専用です。それから、リードオンリーでそのファイルシステムに入っているのは RubyWasm が最初から用意したファイルだけです。でその中に標準の GEM は入っているので CSVGEM とかは RequireCSV ってすれば使えます。でそれ以外の GEM が使えないです。でもこれを使いたいなっていうのが今日のテーマです。はい、で、じゃあどうやってそれを実現しようかって考えるときにですね、僕は、JavaScript の歴史を参考にしました。はい、なぜ JavaScript かというと JavaScript は、全く同じ問題を抱えています。ですね、RubyWasm では CRuby 用に書いた GEM を動かしたいっていう話なんですけど JavaScript ではですね NPM パッケージっていう Node.js 用のパッケージをですねブラウザで動かしたいっていうのがありましてそれを克服してきたっていう歴史があります。これを参考にすれば、RubyWasm でも GEM が使えるんじゃないかなと思って、ここを参考にしました。で、簡単に歴史を1ページにまとめたのがこれです。一番最初の頃昔はですね JavaScript にはモジュールっていう概念はなくて、ブラウザの中にスクリプトタグを書いて、JavaScript ファイルを指定すると。今の RubyWasm と同じ感じですね。っていうのが、ブラウザで JavaScript を読み込む方法でした。で、その後ですね2009年頃に Node.js というのが出てきます。Node.js というのはサーバーサイドの JavaScript 実行環境です。で Node.js にはモジュールがあったのでこの時から、JavaScript の世界ではモジュールをどうやって使うかみたいな話が出てきました。で最終的に決着がつくのは2021年に ImportMaps というのが導入されて、一応決着がついています。でこれが、12年ぐらいかかったところをもうちょっと詳しく見ていきたいと思います。ですね、Node.js が現れてブラウザで、NPM パッケージを動かしたいと思った後にですね最初に出てきたのは Browserify というツールです。Browserify は何をしてくれるかというと、ですね、依存したファイルを1個のファイルにまとめてくれます。下の図で言うと右側の Index.js を動かすのに AJS と BJS が必要な時はですねこれを全部集めてきて Browserify は Bundled.js という1個のファイルにしてくれます。1個のファイルに全部詰まっているので依存したファイルをファイルシステムから探す必要がないのでブラウザでも動きますというツールが Browserify です。で、ですね、Browserify はもうちょっとやることがあって、当時のブラウザにはですねモジュールっていう概念はなかったんで、Node.js のモジュールをブラウザ用のモジュールに変換するっていう作業をしています。で、違うフォーマットで統一されたモジュールのフォーマットがなかったのでそこで、2015年に ES モジュールという仕様が、JavaScript の世界では決まって一応これでブラウザでも、Node.js でも動くモジュールというものを書けるようになりました。書けるようになったんですが実は動いてなかったんですね。動いてなかったっていうのは、インポートのやり方がブラウザと Node.js では差があります。インポートというのは ES モジュールの依存したモジュールを呼ぶための命令で Ruby でいうと、require と同じだと思ってください。でブラウザの場合はですねインポートでは、引数に URL を指定します。ブラウザなので、外部からファイル取ってこようと思ったら URL が必要です。で Node.js の場合はインポートに指定するのは、パッケージ名だったりファイルのパスだったりというようなものがあります。でここでもやっぱり URL とファイルシステムとでちょっとギャップがあって動かないというのがあります。でこれを解決するために出てきたのがImportMaps という仕様です。で ImportMaps っていうのはもうまんま名前の通りです。インポートのマップです。
でどんなふうに書くかっていうと、スクリプトタグの中に書くんですけど、キーに JavaScript、jQuery っていうそのパッケージ名、そのインポートに指定する名前ですねを書きます。でバリューに URL を書いてあげます。実際にそのファイルがある場所ですねを書いてあげます。そうするとブラウザの中で、インポート jQuery って言われたらこの URL にファイルを取りに行けばいいっていうのが伝わります。はい、です。っていうような感じの、JavaScript の歴史を見るとどうやら2つのアプローチがありそうです。1個は実行する前にバンドリングして1個のファイルにまとめてしまうと。それで、その依存関係を探しに行く処理を実行時は行わないっていうやつですね。でもう1個は実行時に、探しに行くんだけどマップとかのヒント情報を使って取りに行くという2つの方法があります。で僕はですねこのうち後者を取ることにしました。これは、大きく2つの理由があります。まず1個目はですね、スクリプト言語らしさっていうのを維持したいなと思っています。スクリプト言語は、コードを書いたらすぐコードを書いて実行するっていう2つの2段階なんですけど、対比するコンパイル言語っていうのはコードを書いてコンパイルして実行するって3段階のフェーズがあります。で、バンドリングっていうのを入ると3段階なんでなんかコンパイル言語っぽくて気持ち悪いのでもっとスクリプト言語っぽさを維持していきたいなと思います。でそれからもう一個あって、バンドリングってフェーズが入るとなんか人間はここをすごいチューニングすることに頑張り始めるみたいです。JavaScript の歴史を見ると例えば Webpack Dev サーバーっていうのがあります。Webpack Dev サーバーっていうのはそのモジュールをキャッシュしておいてバンドリングを早くしようっていうツールで、これは何ですかね、Ruby でいうとスプリングみたいなイメージだと思ってください。で他にもですね ESBuild っていうのは、バンドリングツールなんですけど Go 言語で書かれてます。ブラウザリファイとか Webpack とか JavaScript で書いてたんですけどもっと早く動かしたいんで Go で書こうって言って作り出したのが ESBuild です。でなんかこうなんていうかアプリケーションを開発するのとは違うところにすごいエネルギーをかけてるんで、いやこれはあんまりこういう環境を作りたくないなと思ったので僕はこのインポートマップを使うっていう方を選びました。でじゃあインポートマップをブラウザで動かすためにはどうしようかっていうのを作戦を考えてみました。で、ES モジュールのインポートと Ruby の Require って比較すると、ちょっとした違いがあります。Ruby では、モジュールを読み込む命令が Require と Require Relative って2つあるんですね。でどう違うかっていうと Require Relative は相対パスを指定します。で相対パスだと嬉しいことがあって相対パスっていうのは、ファイルシステムと URL で何も変わらないんですね。同じように動くので、ということはインポートマップがいらないんですね。なのでって考えると2段階実装を分けていくことができる。Require Relative だけを実装する分にはインポートマップいらないんで、まず Require Relative を実装してその Require Relative の命令を、RubyWasm で動かしたときはサーバーからファイルを取ってくるように動かすというのをまず実装します。でそれがうまくいったら今度は Require はもうちょっと面倒くさいんでインポートマップを使えるようにすると、この2段階で、実装を進めていく作戦にしました。で今はその Require Relative を実装している途中でそれはどういう状況かっていうのを今からデモします。ですね、今から動かすのはこの左下のスクリプト、HTML ファイルの中に入っているスクリプトですね。簡単で Require Relative A って言って A.rb を読んできて Require Relative B/B ってやって B.rb を読んできます。で最後に読み終わったらHello World を出力する。で読み込んでくる A.rb に書いてあるのはもう A.loaded を出力するだけの簡単な Ruby スクリプトですね。これが順番に実行されることをお見せします。よいしょとまずは
まず、この HTML を配布する HTTP サーバーを起動しました。でそれで、どこだっけ、これかな。はい、P しかしてないので出力は開発コンソールにしか出てこないんで、すごく地味なデモです。ですね。これはありがとうございます。はい、このように A-loaded でいって A.rb が読めたのが分かって B-loaded が出てきたんで B.rb も読めてます。で Hello World も出てきたんで、ちゃんと動いていることが分かります。ではちょっとだけこの、スクリプトを改造します。ですね、B.rb の中からさらに別のファイルを読んでみます。よいしょ。ここでは require relative で C.rb を読みに行きます。でリロードすると、よいしょ。こうですね。はい。A ローディドが出て B ロードが出て C ローディドが出た。なんかうまくいってるようにちょっと見えるんですけど、そう実はですね、これ動かしたかったのは最後にハローワールドって出てほしいんです。はい。なんでリカーシブにですね、2段階読み込んだファイルの中からさらにリクワイアリレーティブすると今そこで止まってしまうっていうそういう状況です。っていうのが、今の進捗です。でここまで実装するのにですね、難しかった点っていうのをこれからお話ししたいと思います。なんだっけ、ですね、ブラウザでファイルをダウンロードするときは Fetch API っていうのを使うんですけど、Fetch API っていうのはプロミスというやつが返ってきます。で Ruby には、プロミスはないので、これを扱う方法が、素の Ruby じゃなくて、そこを工夫が必要です。でそれからそのプロミスを扱うために頑張るためには Fiber を使うんですけど、そうすると Fiber のスタックサイズが小さいっていう話が出てきます。で、それからですね、相対パスを解決するためには今実行している Ruby スクリプトがどこのファイルからどこの URL から取ってきたかって覚えていかなきゃいけないので、そこを解決する、仕組み工夫を話します。ですね、これが、このシーケンス図は今の Require Relative の動きを表現しています。まずですね JavaScript から RubyWasm を実行します。で実行したい Ruby スクリプトを渡してあげます。で RubyWasm の中ではですね、この Ruby スクリプトを実行していって Require Relative を実行するときになったら Require Relative の代わりに Require Relative URL という JavaScript の関数を読んであげます。そうすると JavaScript に処理が戻ってきて JavaScript の中で Fetch API を読んで、必要な Ruby ファイルをダウンロードしに行きます。でこの Fetch がですねプロミスを返してきます。プロミスというのは、ブラウザの非同期 API でよく使われるもので、ダウンロードとかっていうのはどんくらい時間が経つと完了するかわからないので、一回HTTP のリクエストを投げた時点でリターンが返ってきます。でそれが返ってくるのがプロミスで、ダウンロードしてファイルが全部取得できるとプロミスの中に結果が入ってくるというのがあって、そのプロミスが結果が返ってくるまで待たなきゃいけないんですけど、待つ仕組みが Ruby にはないのでこれを待ってないといけません。でですね、それを待つための仕組みっていうのは一応 RubyWasm にあるので、これを使うと待ってます。で RubyWasm の実行方法を、通常は vm.eval っていうメソッドを使うんですけど、eval async っていうのを使うと、そのなんだっけ、プロミスを待つモードで実行することができます。この中では、例えばこのサンプルのようにフェッチした後に await ってしてあげると結果が返ってくるまで待つことができます。はい、でそれからですね、eval async はですね Fiber を使って実装されています。でですね
Fiber を動かすときにスタックを使うんですけど、スタックっていうのはあれです、関数を呼び出しするときにその前の呼び出し情報を貯めておくみたいな、そういう仕組みのスタックです。で Ruby は、本体のっていうか標準的なスタックと Fiber 上のスタックっていうのは2つあって、それぞれサイズが違います。で Fiber のスタックは、サイズがデフォルト 256KB しかないので、ちっちゃいんですね。でこれどれぐらいちっちゃいかっていうと、Require Relate を2回実行するとシステムスタックエラーっていうのが出るぐらいのサイズです。で多分この話は、聞いたことある人はいっぱいいると思うんですけど、初日のライトニングトークスで前田修吾さんが喋ってたやつと全く同じ話です。で、対応策も一緒です。RubyWasm を実行するときに RubyFiber マシンスタックサイズっていうのを指定してあげると、スタックサイズを大きくして実行できるので、これで回避できます。で、僕はですね、前田修吾さんはJS をビルドするのが手間だったんでやらなかったって言ってたんですけど、僕はこの JS を作ってる立場なんで全然ビルドするんで、この設定変更して回避しています。はい、あとはですね、相対パスの解決ですね。相対パスを解決するためには実行しているファイルの場所が必要です。それはどういうことかと言いますと、require relative.c.rb って同じ文言が、ですね、ルートに置いてある a.rb に書いてあったらですね、指しているのはルートにある c.rb です。これがですね、別の b ディレクトリの中にある b.rb に書いてあったら、指しているのは b ディレクトリの中の c.rb です。なので、どのファイルから実行されているかによって指す場所が変わるっていう、相対パスにはそういう特徴があります。なので、これを解決するために今実行している Ruby のファイルはどこの URL ですかっていうのを覚える仕組みを作ってあります。で、さっき関数のスタックの話をしたんですけど、同じ要領ですね。実行する URL、今実行している Ruby ファイルの URL をスタックに積んでおいてあげて、実行し終わったら取り除いてあげれば、スタックの先頭には常にその今動かしている Ruby スクリプトの URL があるので、いつでも解決できるというの、これも JavaScript 側で実装してあります。時間あるな。はい。ですね。で、っていうのを実装して、今まで実装して、Require Relate を実装している途中で難しいなっていうところで、解決できている問題で、まだ解決できてないんで、Require Relate はまだ解決できてない問題もあるんで、Require Relate は今実装の途中です。で、未来の話をしたくて、未来の話はもう Require Relative も実装し終わって、さらにその次の Require と Import Map も実装し終わった後の話ですね。そうすると、その時は GEM を、GEM インストールして使えるようになってるはずなんですけど、そうするときっとですね、デプロイする時が手間が増えてるはずなんですね。今の RubyWasm だとデプロイするのは、HTML ファイルと Ruby ファイルをですね、HTTP サーバーにポイって置いてあげればよかったんですけど、GEM が使えるようになると、サーバーにログインして GEM インストールとかしなきゃいけなくなってくるんで、手間が増えてきます。でそれは不便なんで、それを解決するためにアンパッケージってやつが欲しいなと思ってます。でアンパッケージもやっぱり JavaScript から持ってきた話なんですけど、 JavaScript にはアンパッケージっていう、サービスというか、がありまして、それは何かっていうと、NPM リポジトリに公開しているライブラリーを取得するための URL を発行してくれるサービスですね。で例えばこの下の、ソースコードのようにunpackage.com の下に JavaScript jQuery @3.6.0 って書いてあげると jQuery ってパッケージの 3.6.0 のソースコードを持ってくることができます。そうするとちょっと戻るというか、GEM とか使えるんだけど、別にインストールとかしなくても動かせるという仕組みですね。でこれの RubyWasm 版があったら便利そうだなと思ってます。で、仮に名前をアンパッケージから取ってきて AnGEM ってして
アンジェムを指定して GM スパスとかのジェム名を指定して@1.6.2 ってバージョンしてファイルを指定してあげると、そこにあるそのRubyGemSolve に公開してあるその対応するファイルがダウンロードできて実行できるってなると、多分デプロイがすごい簡単になっていいなと思ってます。はい、はい、なんかもうまとめなんですけど僕がやりたいと思っているのは、Ruby で、ブラウザ向けのプログラミングをするのをすごい簡単にしたいなと思ってます。どんくらい簡単かっていうのは今の Java なんですか、その素朴な JavaScript と一緒なぐらいですね。簡単にしたいなと思ってます。まずですね、Require Relative を実装してあげれば、今だとですね、スクリプトタグをいっぱい書かないと複数のモジュール書けないんですけど、それは多分めんどくさいっていうか、多分3つとか4つとかで多分限界が来るんで、もっと大きいファイルを作りたかったらやっぱ複数モジュールを構成したアプリケーションを作りたいと思います。でそれを解決するためには Require Relative があればいいなと思ってます。でさらにその後 Require と Import Map が実装できればサードパーティーの Gem が使えるようになるんで、今まで作ってきた RubyGemSolve にあるような既存の資産を使っていければ、もっと開発効率が上がって楽しいプログラミングができるんじゃないかなと思ってます。でそれからですね、あとアンパッケージを実装してあげれば、サードパーティーのそういうジェムを使ってもデプロイが簡単になって、例えば、GitHub にファイルをコミットしてあげて GitHub ページで公開してあげれば、もう自分の作ったアプリケーションを世界中に見せびらかすことができると。そうやってブラウザでプログラミングをするときに、Ruby を最初に使っても問題ないみたいな、そういう環境ができたら、なんか今までその黒い画面が怖い人みたいなのにももっと楽しくRuby のプログラミングを楽しんでもらえる環境ができるんじゃないかなというのを思って、これを頑張っていきたいと思っています。はい、これで僕の話は終わりです。ご清聴ありがとうございました。